どうも赤星せよ赤星マシマシ TV、 お願いします、はい、さあ今回は俺の生きる道、うん、上野店でございます、うん、はい、台東区上野ということでガチ上野です、はい、ガチ上野ガチ上野ですけども最寄り駅、はい、上野広小路駅の方が近い、うん、御徒町駅の方が近い、あ、まあまあ上野ですね、はい、上野っちゃ上野です、はい、5月3日にオープンしたばっかりです。ゴールデンウィーク真っ只中にオープンさせていただきました、俺の駅ミニッツさんとしてですね、白山つくば柏、うん、つくば2号店に次ぐ、うん、なんと5店舗目です、はい、5店舗目がまさかね上野御徒町エリアだとは。確かにちょっと違いますね、ニュアンスは。そうなんすよね。いやー、ここにオープンしましたが、今のところまだラーメンと豚ラーメン、うん、まあ、トッピング類、そして、まあ、飲み物がね、ちょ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 いと、はいはい、ビールかな、ビールなどがあります、うん、はい、で今回はラーメン大を選択です、うん、夜だったらキャパシティ的に豚増しラーメンもいけたんですが、昼なんですね、昼です、昼と夜でそんな違うんですか。結構違うんですよ僕、うん、ただこの大きさのラーメンも別皿がありますね。あります、はい、2個2個ございますが、まあ、1個は漬けうずらでございますね、うん、豚はですねデフォルトだとまあ1個なんですけど、うん、豚ラーメンにしますと、2枚追加ということで3枚になります。あ、2枚追加、2枚追加になります。あ、だいぶ1個でかいですね。1個でかいですね。豚追加すると1枚追加ですね。はい、はー、でコール表にこの通りね、マシまでしかないですが、マシマシは可能です、まあ節度を持ってねマシマシにしましょう、はい、とあと油ね、普通の別皿油が増しましてきますが、カラ油もちろん選択できます。はい、俺の生きる道さん知ってる方は裏コールカラ油ご存知だと思いますが、ちょっと今回は辛いのは控えてですね、うん、普通の油にしておきました。豚から程よく油がのってるんです、うん、ジューシー豚に仕上がってますよ。でかいんですよ。何口もかけてようやく1個のが食べられるというね、かなり甘豚でございます、はい、豚のね外側の部分に非常に甘さが感じられまして、うん、下にねその甘さがこうナックルかけてくる、ナックル、はい、これがとってもいい。あ、拳の方ですね、拳の方です、はい、その変化球の方かと思って、ナックル、あ、ギュンとね、はい、チェックした、まあ、外側の豚特に甘かったんで、これ一番端っこのね端豚が入ってました、うん、ね、はい、ラッキー端豚、これ端っこらへん一番こう濃い部分ですね、美味しかったです、はい、で胡椒の粒非常にでかいタイプのものだったんで、うん、肉厚豚をねこれ後押ししてくれますね、うん、胡椒がありがとうございます。さあどんどんいきます。油野菜ですよ、はい、ね、やっぱりクタなんですね、うん、これは僕の言った白山とつくばよりクタなんじゃないかと、うん、かなりのクタです。甘いですわ、そして油はねかなり甘いです。甘油です。甘い、ね、豚のエッジがね甘かったんで返しに甘さが強調されている。なるほど、やっぱりこれは、はい、俺の生きる道さんもともと夢を語れですし、夢を語れはもともと藤丸さんですし、うん、藤丸っぽさがあるという。なるほど、野菜もくたと。そうなんです、はい、まあ、期待通りのものが出てきて満足満です、うん、よいしょ、ということで早速見ていこう、うん、わー、これお分かりの通り、いや、入荷してますね、うん、で上積みの部分をどかしていくと、はい、中は結構お醤油感が、ね、確かに、はい、黒いスープとなってます、うん、はい、スープ自体はねそこまで甘さ目立たないかなっていう感じ、まあ、深い醤油の部分と、うん、まあ、乳化したねあの豚のとろけ具合が良かった、まあ、コクが甘い分、そうですね、はい、滑らかな口当たりのスープでございまして、はいはい、さあ別皿油、これ有料じゃないですよ、増した分ですよ。そうなんです、はい、なるほど、いや、もうあんまいかないってあんめんですね、まずはこれやんないと。油はもう甘いんですね、これ甘油ですね、うん、完全にね、まあ、これがね生きる道さんの、まあ、油でしょうなということで、うん、ちょっと油の粒丸いんでね、なんかこう小エビをつまんでるみたいでしたね、まあまあまあ、はい、シュリンプ油です、食感的にはね、食感的には小エビが入ってるわけじゃないですからね、入ってるわけではないですけど、はい、
さあ麺ですね。すごいな。よこいしょ。見た目でわかりますよ、なんか。そうなんですよ。すすり応えというか。ね、ごわごわ感というかわしわし感というか、うん、はい、麺には少しね、あの空気感のあるふわっとした食感が、特徴的です。で今回実は麺を固めにしてますので、あ、これでまた水分のない麺が楽しみました。よりっすね。はい、よりっす。ボブマーリーみたいな。ボブマーリー出ました、ね、ワイングラスが似合いそうです。バン出ました。まあ出なくてもよかったんですけど、麺の表面的にはツルツルですが、はい、これ長さがね、ご覧のようにすごいんですね。ただスワーッてするのは気持ちいいです、うん、はい、で200、300、とございますが、台はね、うん、300から500を自分でこう申告します。なるほど、はい、僕は今回400です。あ、400ですね、はい、結構なもんで、ね、はい、ニンニクはちょっと草野菜に絡まって、うん、まあ辛野菜となっているのがいいですね。なるほどですね、はい、ごちゃごちゃな野菜になってます。まあちょっと辛なんです。辛なんです。僕が甘い分ってことなんですかね。その通りなんです。ああスープがですね、はい、少し甘辛いからこそ、はい、ニンニクの辛さで刺激を混ぜる。ちょうど言いたいこと言えたんですね。ですよ、やっぱりそこなんですよね。なるほど、ニンニクと甘さのこの差があるというのは、はい、やっぱ外さない濃厚スープとニンニク、うん、ね、これがマジうまです、うん、はい。さあそして漬けうずら、うん、ね、漬けレベルはほんのり。うずらに味がついてるっていうのはね、これレアですよ。あ、ね、普通はあの白いうずら、はいはいはい、はい、さあ開始、ああ3.7です。なるほど、そこまでウルトラしょっぱいではない。まあまあまあスープ自体が甘いんで、ちょっとしょっぱいかなぐらい。はい、ちょいしょぱです。はい、やっぱ醤油がね重い、グッときます、うん、はい、重厚な返しなんで、しょっぱさはそこまで強くはないという繰り返しになりますけども、うん、はい。で草野菜ですとね、やっぱり、まあ、水分含んでいる量が多いんで、うん、後からどんどん薄まる、うん、そうしたらこの返しがね重宝されるということなので、な、はい、まあ、いきなり入れるよりかはこれぐらいのタイミングでどうぞということになります、うん、へい、さらにニンニクの辛さもそうですが、スープにまろやかさあります、うん、これ返しを入れるとこれシーズン2に移行します。シーズン2、器の中が、はい、ガラッと鋭いスープになるんです。一杯の中でもあったんですって。あったんで、俺の生きる道シーズン2ね、これを皆さんぜひ味わって。僕と彼女の生きる道ですね。僕、草薙剛、はい、はい、よかった。しかしですね、この辺りからもう腹パンになってます。あ、そう、これ結構リミットブレイク、まあ、そうでかかったもん、でかいから。あ、もし3枚だったり、うん、500だったりしたら、うん、ちょっとカタストロフィーいってたかもしれないですね。カタストロフィーってかギルティというか、ギルティというか、はい、はい、危なかったです。別皿油のね、マシと、はい、うずら案外腹に溜まります、うん、ね、腹減りでも注意してください、うん、ファイナル豚です。よく残しましたね、これはだから、序盤にちょっとかじったね胡椒豚が結構でかくてですね。あ、そうですね、ちょっと後でこうよが、これね、置いてたことにより、うんうん、スープ染み豚になったんで、これはこれで美味しかった。ああ、なるほど、はい、まあ余裕があるよという方はやってみてほしい。中間でも器にもね、俺のキムチ書いてあります。あ、本当、ね、さあこの道を行ったらどうなったんでしょうか。91、まあ行けば分かるもんですもんね。わ、行けば分かるさね、はい、確かにそのテオリーでございますね。つうことでね、はい、まあ夢を語れ、うん、に関係の、まあ、あるといえばあるお店が連続しましたけどね、前回。あ、まあ、KF ではあるの。KF ではあるんで、はい、はい。まあ、たまたま連続しちゃいましたけども、うん、いやー、前回ね、ちょっと埼玉が、ちょっと熱いことになって、返信とかもいっぱいさせていただいたんですが、はい、そこで、ね、正直に、すべてを正直に、うん、レポートした方がいいって言われたんですけど、うん、まあ、別に結構正直には言ってきたんですよね、まあまあまあ、これまでもね、はい、はい、なので、今回も別に何も嘘をついてないということ、まあそうですね、はい、言っておきたいと。嘘はついてない、嘘はついてないです。あと、まあ埼玉といえばですね、浦和レッズ、はい、ACL 優勝おめでとうございます。あ、そう、アジアチャンピオンです。あ、そう、いやー、僕がこれで埼玉の動画で炎上してた、夜にですね、優勝したんですね。あ、そうなの。おめでとうございます、というわけでね、今埼玉が非常に熱いですけども、はい、こちらは上野ということでね、まず皆さんもね、ぜひ埼玉の店舗はありませんもんね、しかもさっとな、か、柏、柏にとか。あ、そうですね、しかも夢を語れももう埼玉にはないと。なんで埼玉の話したんですか。じゃあ、いや、どうしてもちょっとアジアチャンピオンだけはちょっと触れておかないとということで、ね、これ、ツイッターのアカウント、僕浦和星人なんで、実はね、実は、はい、
つうことでね、はい、高崎線などを利用してね、うん、浦和に行ってみて、浦じゃない、上野に行ってみてください、ね、ということでございます。まあ、もうちょっといろんな線あると思います。上野はありますけど、はい、はい、次はごちそうさま、はい。